皆さんおはようございます。ヨッシーです。今日もメタルスラックアウェイキングやっていきたいと思います。皆さん今日もよろしくお願いします。ということで本日の動画なんですが、公式さんが X にて新イベントについてお話しされていたんで、そのことをちょっとねお話ししながら動画にしていこうかなと思います。はい、まあ、知ってる方は知っているでいいんですけれども、知らない方のための動画になっております。温かい目で見守ってください。ということでやっていきましょう。はい、ということで公式さんが X にて何の発言をされていたかというと、こういうふうに書いてあります。メタルスラックアウェイキング1ヶ月記念祭典、メタルスラックミッションスタート、指揮官諸君、1ヶ月記念祭典が間もなく開催。祭典に参加して無料の特典をゲットして、新スキン、新乗り物、新武器を手に入れましょう。特典も楽しさも盛りだくさん。イベント1、ドジッコホームラン。イベント期間8月16日から8月31日。イベント内容、ネギルと可愛いスキン獲得。イベントで活躍度任務をクリアすると値切り回数を無料で獲得できます。ゼロまで値切ると通常580ルビーのフィオの可愛い野球少女スキンが手に入りますというふうに書いてあります。フィオのスキンが手に入るということになっているみたいです。まあこれ無料でもらえるっていうことでめちゃくちゃありがたいよね。しかもなんと可愛いらしいです。可愛いらしい。イベント2、1ヶ月記念祭典。こちらも8月16日から9月5日まで、1ヶ月記念祭典が始まります。祭典イベントをクリアして、1ヶ月記念音符を集めると、1ヶ月記念祭典交換ショップで、限定フレーム、メタルツルハシ、サファイア、バイオレットのピース、ナディアのピースなど豪華商品と交換できます。ということらしいです。まあ、このリリース1ヶ月記念の祭典で、まあ、豪華なアイテムももらえますよということになっております。何気に始まっても1ヶ月なんだね。でこれだけまたね新しくイベントもりもりとやってくれるので、まあ、相当楽しめますよね。というかこのクオリティのゲームが無料でバンバンできるってマジでやばいよねっていう、なんか持ち上げていくスタイル。では次行きたいと思います。お次イベント3、サマーエスケープ。イベント期間8月17日から8月26日。イベント内容、ミニゲームサマーエスケープに参加してサファイア、バイオレットのピースなど豪華報酬を手に入れましょうということです。サマーエスケープって何？夏から逃げるっていうことは涼しいとこに行く的な、そんな感じ。まじ、なんか、もうそのまま書いてあることを読んだだけなんだけど、どうなると思いますか、皆さん。サマーエスケープ。うん。では、次いきます。はい、続きましては、イベント4。アルパカマニア。アルパカマニア？もう題名からすげえな。こちらは8月22日から8月31日まで、少し短いやつだね。で、イベント内容、1ヶ月を記念して、アルパカマニアで任務をクリアして、交換アイテムを手に入れれば乗り物ソニックアルパカが無料で手に入ります。ソニックアルパカが手に入るしよ。アルパカマニアになるということなんですね。うん、ごめんなさい、ちょっと意味が分かんなかったね。次行きましょう。続きましてはイベント5、祈る少女。イベント期間が8月31日から9月13日まで。イベント内容、新ストーリーイベントです。指揮官、メタルスラックオリジナルキャラ、鈴木幸子と一緒に冒険して、少女の悩みを解決しましょう。サファイア150、ヒーローの無料宝探し回数10回、限定称号、純真な心が手に入ります。なるほど。新ストーリーイベントが始まるんですね。まあ確かに今、ストーリーが終わってるんで、まあ、その後がある的な、そんな感じなんですかね。うん、まあこちらもですね、サファイアがもらえたり、ヒーローの無料宝探しが、もらえたりと、かなり美味しいのでね、期待して待ちましょう。で、お次なんですが、イベント6、メタルビンゴ。こちらが8月18日から8月31日までになっております。イベント内容、ミニゲームメタルビンゴに参加してサファイア120、メタルツルハシ、
ヒーローの無料ガチャ回数など豪華報酬を手に入れましょう。はい、ということでメタルビンゴに参加すれば豪華な商品がもらえると。メタルビンゴってなんだ、いわゆるあれかな、ミッションをこのビンゴ状にして、でそれでクリアしていくみたいな、そんな感じなのかなっていうイメージですけれども、まあちょっと始まってみないとわかんないですね。ということで次いきます。お次、イベント7、マルコの無料スキンの配布。何これ、マルコまた無料スキンもらえるので、期間なんですが、9月10日から9月19日まで、ちょっと短いですね。イベント内容、チームイベントに参加してフレンドと協力して共同作戦をクリアして交換アイテムを獲得すれば赤髪のマルコのスキンが無料で手に入ります。赤髪のマルコって何、もう赤髪っつったら一つしかないんだけど俺の中の赤髪ってマジ一つしかないんだけど、そんな感じ、オマージュ的なやつ、もしかしてコラボ、そんなことないか、さすがに。はい、続きましてはイベント8、お願い神様貴族の遊戯。8月16日から8月25日まで、ちょっと短いです。こちらイベント内容、スカーレット限定スキン貴族の遊戯が登場。お願い神様に参加して手に入れましょう。これめっちゃ欲しいんだけど、めっちゃ欲しい。で何これ、お願い神様っていうイベントに参加すれば手に入るってことかな。これ激アツですね。うん、スカーレットの限定スキンマジ欲しいですね。はい、次いきます。イベント9、次元突破。8月17日から8月26日バイオレットの限定スキン次元突破が登場。バイオレットの限定スキンなんですね。今でも十分いいけどな、まあ、さらにいいスキンが来るのかなということですね。ということで最後なんですが、イベント10、お願い神様高嶺の花。イベント期間8月26日から9月3日エヴァの限定スキン高嶺の花が登場。お願い神様に参加して手に入れましょう、ということですね。エヴァの限定スキンも出るということです。かなり熱いな、熱いことばっかりですね。マジでメタルスラックアウェイキング、これからまた神ゲーになっていくということですね。まあ今でも十分神ゲーなんですけれども、1ヶ月を記念してのこのイベントラッシュっていうのがマジでやばいね。ネタにこと書かないって素晴らしいですね。はい、ということで、イベント10個ですね。半端じゃないね。うん、1ヶ月記念のイベントにしては半端じゃないです。というのが行われるので、皆さん楽しんでいきましょう。ということで皆様各イベント見ていったんですが、気になるイベントありましたか？私的にはやはり新武器、新乗り物とかね、結構そこら辺が気になりますね。やっぱ新武器どんな武器来るんだみたいな、火力高いのかなみたいな、個性的なものはどんな個性なのかなって感じだし、まあ、そういうところ気になってきますね。あとはスカーレットの限定スキンが欲しいなっていうところ、うん、これに関してはもう課金して引こうかなと思ってたんですが、どうやらイベントで手に入りそうなので、まあ、ちょっとありがたいなっていう感じですね。はい、まあそんなところかな。まあこれからもね、こういったアップデートイベント等でね、かなりメタルスラッガーウェイキング盛り上がっていくんじゃないかなと思いますね。はい、ぜひね、皆さんも楽しんでいきましょう。皆さんのご意見ご感想お待ちしております。ということで本日の動画は以上になっております。最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。また次回お会いしましょう。じゃあね、バイバーイ。